ったんだけど、こういう仕掛けを作るのはお金がいるわよね。お宝残ってると思う？同じこと考えてた。エレベーターがある。ああ、この急流を渡らなくちゃな。ライフジャケットあったっけ？ダメ元だ。よし、これでいけそうだ。もうすぐね。まさか替えの服とか持ってるわけないよな。ええ、ある。最高。飛行機にね。最悪。あのダム、水門を通れるんじゃない？行くぞ。ダメと、こっちはダメそう。分かった、別のを試す。うわ、ま、予想通り。そんじゃ二つ目っと。良さそうだぞ。やったわね。いいぞ。見てろ。捕まれ。やった。あれ、驚いた。まあちょっとね。よし、着いた。誰の家かしら。それはきっとエレベーターの管理人じゃない？エレベーターの管理人って何？ああ、だって海賊の持ち物検査とかあるの？はいはい。うん、ヤバそうだってことには気づいてたのか。だからなんか嫌な予感がすんだ。水車が無事だから大丈夫よ。ねえ、手伝って。くそ、ね、開けてるから車を、ね、
ああ、重い。よし、ダメ元だ。これで3つ目。海賊も結構いい腕してるだろう。すごい。絵はがきみたい。これがリバタリアだ。景色を満喫しながら危険なバトルをお楽しみください。なんで気が変わったの？だってほら、迷ったって。見るからに困ってるあなたを放っておけなかったの。それに結婚式で誓ったわよね。良い時も。そう、悪い時も。ねえ、手伝ってよ。ああ、よし。ねえ、私を守ってくれてるのは分かったけど、少しぐらいは私の話も聞いて。何があったとしても力を合わせて乗り越えていくものじゃないかな。私たち二人一緒にね。分かってる。本当だって。ただほら、俺はもういい。ねえ、この話はまた今度にしよう。次はニューデボンだ。サリー、今どこ？まだ上空だ。ヨアラインの車が北に向かってったぞ。じきに出くわすわね。二人ともうまくやってるか？ちょっと問題もあったけど、今のとこ大丈夫よ。そりゃよかった。連絡してくれよ。ほら、寂しいと死んじまうタイプだからよ。はいはい、後でね。よし、この橋の向こう側かな。捕まってろ。レイト、止まれ。まだ橋が嫌いなんだよ。やばい、やばい。返して、先に落ちちゃう。無理だ、流れが強すぎる。マジかよ。レイト、捕まれ。レイト、そこ岩を登りましょう。よし、行って。行けた。よし、レイト。あれ、滝だ。滝だって。レイト。レイト、大丈夫。木の方が折れちゃいそう。勘弁してくれ。
ねえ、車は諦めよう。行こう。守ろうとしてたんじゃない。ただこういうことはもう一生やらないって約束しただろ。私もね。でも俺は破った。君に言わなかったのは失うのが怖くて。失うって？エレナを。俺は無意識に自分を守ってた。ごめん。かなり歩かないとね。ああ、急ごう。うん。こっちよ。まあどうにか川は渡れたな。ええ、大変だったけど。どれぼっちか。そっか、安らかに眠るんだぞ。この服装からしてみんな住人だ。殺し合ったのか。多分違うと思う。こんなにまとまって。確かに積み重なってる。壁に寄せてるのかな。運ばれてきた時には死んでた。ネイト、ここは共同墓地よ。おい、これ誰なの。サインによると裏切り者、反逆者だ。こんなひどい死に方。こっちにも。ごめんよ、悪気はないんだ。さらしだ。いや、経験あるし本も読んだし。やだ、最悪。